はい、メタリックスター、オッケー、完璧、やっぱゴー、オッケー、回避読んで、ディアブルジャンプ、オッケー、完璧、オッケー、オッケー、とりあえずこれが強いと。はい、どうもひたまです。はい、今回はね、もう思いました。麦わらの一味って船長以外もう空気じゃねっていう。いや、まあいろいろいるよ、麦わらの一味って。まあルフィとかは、まあルフィとかは全然環境でも使えるんだけど、やっぱり狙撃キング、まあ、正体わかんないけど、まあとりあえずね、まあ狙撃キングだったり、まあゾロ十郎だったり、まあゾロだったり、まあサンジだったり、ナミだったり、まあね、いろいろいるんだけど、もう環境からもうマジで皆無っていうことで、そろそろさ、そろそろサンジゾロぐらいさ、ちょっと強い、出てこないかな。まあゾロはちょっと無理があるから、サンジの方をよろしくお願いします。ということで今回はね、まあ麦わらの一味、まあルフィも今回使っていこうかなと思います。まあルフィはワノ国ルフィ使っていこうかなと思います。ちょうどね、今結構育ってるんで、まあ今からやっていきたいと思います。レッツラッコー。はい、ということで1戦目やっていきたいと思います。皆さんよろしくお願いします。まあ1戦目はね、まあゾロ十郎とルフィ太郎というダブルアタッカーってね、ちょっとね、味方の方にも申し訳ないパーティーなんですけど、すいません。ということで、やっぱりルフィとゾロがやっぱいいかなって。まあ、サンジとゾロも考えたんですけど、まあ、結局ね、結局ダブルアタッカーなんですよね。結局ダブルアタッカーなんですよね。なんかやっぱアタッカー多いな。はい、とりあえずゾロジュロはやっぱ自陣で強くなる。まあ、アタッカーなので、まあ、そこら辺意識。自陣で強くなるアタッカーって自陣で強くなるディフェンダーと一緒だよな、結局。じゃあ、ディフェンダーにしてくれって話なんですけど、役職ね。うん。そうなんだよね。じゃあ、ディフェンダーにしてくれよ。ね。まあ、なんかさ、自陣で強くなるだったらさ、もうちょっとさ、なんかディフェンダーより強くなってほしかったよね。これいいとこ取りしよう。オッケー、いいとこ取り、ナイス。まあこれクールタイムも短いスキルなんで強いっすよね。まあこれは強いっすよ。はい、そしてここから攻めていこう。オッケー、あっち守りに行きますか。やっぱ強いよな。おー、ロビンちゃんいた。あ、もういいや、今日ロビンちゃんは使いませんと。クローズ来るな。クローズ来るだろう。あ、終わった。黒ひげってなんかさ、一瞬でもさ、なんかさ、回避をもらった。あ、これ俺取られたの。ナイス。ここだな。どこが。どこが。オーケー、守り合っていく。頭ポイポイ。よし、やっていきますか。いや、ブースト前でやられるのほんと最悪だよな。この癖直したいっすね、ほんとに。ブースト前でやられるのほんとに最悪。マジで最悪。あっち取らないとまずいな。スネークマンには僕勝てないんで、あ、勝てないっていうか、勝てるな。行こう。行くんかーいとか言ってね。どうしようか。とりあえずこっち。あっち多分ビッグマン2人なんで、多分大丈夫なんだよね。オッケー、ここ取っちゃおう。オッケー、シャンクス信じるぞ。あーオッケー、オッケー、とりあえずこれが強いと。やばい、無敵スキルから使った方がいいんだって。これアセスター属性っていうか、あっちやばいわ。あっちがやばいんだが、まあとりあえずここ守りますか。2点押さえとけばいつか逆転はできると思うんで。うわ、ハート取られてたわ、かわいそうに。どうしよっか。うわ、なんかあそこにバカ肉があるからさ。うわ、ロビンちゃんいた、いた。あ、全然気づかなかった。2人と2人もいいんじゃん、しかも空気やん。あー、やばい。まあ、バカに食ってんの誰か。いや、ロビン食うなよ、それは。お前、オッケー、とりあえず突っ張っていく。やばい、裏がやばいぞ。シャンクス裏がやばいぞ。ちょっと待って、どうしよう。きつい。2点見るのはきつい。まあでもロビン、ん、誰だ裏。いやー、きついか。勝てそうか、ワンチャン勝てるな。オッケー、あっち行かせないよ。分かってんだ、やりたいことはよ。やりたいことは分かってんだ。オッケー、あ、オッケー、オッケーオッケーオッケー、とりあえずこっち行きますか。回避読んで、オッケー、回避読んでないけど、ちょっと待って、やばいな。あ、でも3点取れてるから大丈夫じゃん。オッケーオッケー、こっち行きますか。いや、一応行きますよ、こっち。オッケーオッケー、取れるな、これは。ここ取って、最後に、さすがに一発。オッケー、ありがとうございました。全然当たってない。はい、ってことで2戦目はソケキングとサンジでやっていこうかなと思います。まあソケキングなんかサポートに麦わらの一味ついてたし、まあいいかなって思います。ということでやっていきたいと思います。皆さん対戦よろしくお願いします。相手レイリービッグマム、黒ひげ、オーマイガー、オーアイキャンツウィン、オーワンワンウィンウォンワンウィンウォン。はい、ということでやっていきます。ちょっと話すことがないですね。どうしようか。とりあえずビッグマムは別にソケキングはそんな苦手体制はないから、とりあえずこれをまあ当てると見せかけて、当てない。あ、当ててたわ。当たってたわ。俺の方向いてるよ。とりあえずこれで OK。
はい、メタリックスター、オッケー、完璧。やっぱ狙撃普通に強いよな。あ、終わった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 。強すぎん黒ひげ。黒ひげやっぱレベチじゃね。おナイス。ナイスだったらナイス。はい、こっち行きまーす。はい、ごめんなさい。あ、角とナイスコンビネーション。よし、これ取れるな。あ、終わった。まあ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 、裏のキャラも使いたいし、このまま3分間無双すんのもまああれなんで、まあ赤三時で赤三時もね、普通にね、まあ強い方ではないんですけど、まあ普通に使いやすい楽しいキャラではありとあると思います。まあということで、今から皆さんにお見せしますよ、使ってて楽しいキャラの真髄よな。ここだよ、ディアブルジャンブ。誰か使っていい、誰にも当たってないって言ってない。ああ痛い痛い痛い。お前か、お前か、おら大車輪切り。ここオッケー、回避読んでディアブルジャンプ、オッケー完璧。ディアブルジャンプ、よし KO ナイス。やばいやばい、ごめんブルージュ、ごめん。とりあえず弁当いかがですかね。はい、美味しかったですかね。おら大車輪切り、おいしょ、オッケー、おち取れ取れ取れ、これ取ったのでかい、オッケー、いいね。ごめんあーごめんあーごめんあーごめん、中で倒れよ、オッケーオッケー。うわ、オーマイガー、オーマイガー。よし、ウルージが、で俺いた、俺で必要あった。まあいいや、ソギキング、ソギキングで、よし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 、いいぞいいぞいいぞよいいぞよ。これ上ウルージ一人で、あでも最悪、あえ待って、味方強すぎえ味方強すぎ。はい、いただきます、いただきますと、え、あ、降りちゃった、やっちまった、やっちまった、絶対上行った方がいいや、ちょっといいや、いた、え、オッケーオッケー、メタリックスター、まさかの後ろから、オッケー完璧。ここ、いただきます、オッケー、危ねえ、オッケー、一発二発、さあさあ、オッケー完璧、いいですね、いいですね。無敵スキル使ってた、使ってないの、オッケー。ここから見た、逃がすかよ、オッケー、楽しい、逃がすかよ、ありがとうございます。はい、ということで3戦目ラストはチョッパーとナビでやっていきたいと思います。あの奇跡的にユキチョッパーがリーグで当たるっていうね、まさかの仲間という、本当に本当の仲間の人は、他の仲間の方の人はすごく絶望していることでしょうということでやっていきます。まあ、とりあえず僕が一陣取ると、どうしていこうかな。まあ、ユキチョッパーって実際あの理論上最強なんですよね。まあ、この通常遠距離攻撃にこのスキル1が、吹っ飛ばしスキルなんですよ。まあ、だから理論上最強なんですよね。まあ、だからすいません、味方の方絶望しないでください、これ最強なんで、最強なんでね、とりあえずあっちを、ほらほらほら、しかも凍結不要もあるという最強でしょ、なんとも最強。はい、ここでカバーしていく、おいしょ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 、これで回避を読んで、おいしょと、オッケー完璧、強いでしょ強いでしょ、ユキチョッパーどうだいみんな。そしてここからもどんどん投げていく、一発二発、ほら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 、ダンボールも破壊していくぜ、ほらほら、逃げるしかないよな、あの片栗さんも逃げるしかないんだよ。で、回避して近づいてきて、あまりには、これで吹き飛ばす。はい、失敗。危ない危ない。逃げる。危ない危ない。あ、逆向き、逆向き、よかった。オッケー、2人投げていこうぜ。めっちゃ潰されてたけど、大丈夫かな。うん、回避ない。回避ないからどうしよう。やばい、とりあえずこれ投げて凍結を引け。うわー、危ない。え、ちょっと待って、これ。すごい、すごい、すごい。片栗。そんな殴る、そんな、まあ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 2対1だって、さすがに論上最強キャラでも2対1は厳しいかと。さあいきますか。こっからどうしようか。とりあえずブースト起点でウルージさん多分きついんで、吹っ飛ばしが成功しなかったらちょっとやめます。ウルージマジで無理だから、オッケーオッケー、もうスルーでいい、スルーでいい、ウルージの旗なんて諦めていいからね、正直。オッケーオッケー、こっち行きますか。そして僕はこっちに行くと、相手は気づいておらず、上のウルージさんはもう下に来ても遅いと。さあここ取れてしまうよ。裏がやばいな、裏が誰だ、ルフィ太郎か、これ間に合うか、いや間に合わないか、これちょっと援護したらさ間に合うとかないかな。オッケーオッケー、これでちょっと援護してユキチョッパーが入って、あ KO してるわ、なんなら KO してるわなんなら KO してた、うん、さあウルージさんでもちょっかい出していこうか、防御、あ、はあ、シャンクス
つちっちゃいんだよ、声こいつ。オッケーオッケー、こっちこっち。呼ばれてた。まあまあまあ、こっから理論上最強のね、まあゆきチョッパーがまあでまかり通るんで、まあ皆さん見ててくださいと。おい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 、こっちだよ、見えてないだろう。オッケー、完璧。マジ理論上最強だよな。はい、一発一発当たったら終わりで、もうちょっとね球速速かったら完璧だったんだけどね。オッケーオッケー、おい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 、ゆきチョッパー。おい、当たんない、一発二発、おいしょー、ナイスボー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 、ゼモス。はい、ということでね、今日の動画あるんですけど、まあ麦わらのチミね、意外とまあまあ、まあ意外とまあまあ、狙撃が意外と強かったね。まあ他にもルフ太郎は全然強いし、まあね、これから今後の麦わらの一味に期待ですね。はい、ありがとうございます。今日の動画終わりたいと思います。この動画が良かったらチャンネル登録とかよろしくお願いします。バイバーイ。